ということでロボトミ実況やっていきましょう。まるで意味がわからんぞ。この放送は、ご覧のスポンサーの提供で、お送りします。今日は何すると思う？どうしても私が不幸になってほしいの？で結局何するんだ？今回はネタが思いつかなかったんで録画ファイルにあったやつ適当に引っ張って実況します。それ動画で言っちゃダメなやつですよね。この日って何してたんだっけ？確か中央本部左下にサメとドンヨクちゃんが入ってきて、その二人のデータ収集やってたんじゃなかったっけ？見ればわかる。じゃあなんで聞いたんだよ。まあこの話は置いておいて。いやそこのおっさん誰だよ。その人ってもしかして、昨夜いつのこと何か知ってるのか？初投稿した動画の33秒起点で立ち絵見つかった人ですよ。なんでお前はそんなモブキャラ覚えてるんだ？ポテンシャルが高かったんで話回収業者として雇ったんですよ。私も見た目ではあまり判断したくないが、仕事にまでその服着てくるやつにそんなポテンシャルはねえよ。面接で医師免許と弁護士免許持ってるって言ってましたよ。ちなみに免許証とか見たことありますか？友達に貸してるって言ってましたよ。お前多分詐欺られてるぞ。それで何の話するつもりですか？おっと、そうでしたね。前回の動画が2000回再生いきそうなんで、それを記念して、帰省済みめぐ年賀チャレンジをやろうと思います。捏造すんな。視聴者の皆様が今からいうチャレンジをクリアできれば、帰省済みがめぐ年賀します。その1、この動画が2000回以上再生されること。その2、この動画のコメ欄に帰省済みのいいところを10個以上書くこと。ただのくじきでくさ。お前本当に嫌われるからな。うちのバカ野郎が本当に申し訳ありません。皆さん絶対にこいつのコメントしないでください。全然鎮圧できないなと思っていたんですが、こいつは仮面液なの忘れてて、ほとんど赤属性の武器で攻撃してました。頼むから時間返してくれ。それじゃあ帰っていいよ。給料はやりたいと思い出な。お前逃げたれ。これが資本主義社会の闇ですか？なんだと、まさかお前ら。我々があなたたちのような資本家のルールに従う義務があるように、あなたたち資本家は我々に残業代を支払う義務があるはずです。もう我々は限界なんですよ。あなたたちが払うべきものを払うまで我々はストライキを行う。残業代なんて払うわけねえだろうが。っていうか職務放棄じゃねえか。権利を固め奴は義務をこなしてから言えや。残念ながらストライキは労働者に与えられた立派な権利、違法ではありません。我々はあなたたちが残業代を支払うまではストライキを続けますよ。何これ？さっきのやつに残業代のせんべいあげたんで業務再開します。あんなに尺取ったのに欲しかったものしょぼすぎません。この動画の半分くらい本編と関係ないってさ。実況しろ。お前が芸人だからな。ここで問題が発生しました。何か起こったんですか？特に脱走とかもなかったみたいだが。まあ EGO は1個まだですけどね。誰も死なず EGO の作成も完了しました。いや特に問題なんてないじゃないですか。いやいや問題も問題、大問題ですよ。今日は特に何も起こらなかったってことは、取れ高が一切ないっていうことですよ。クリアより取れ高を優先するド M の鏡。実況者全員ド M みたいな言い方やめてください。まあでもたまにはこんな平和会やってもいいと思うんですよ。おい霊夢貪欲の王が脱走してるぞ。ほっとけ、あんなケツ穴確定やろうなんか。前回の規制済みよりもひどい言われようですね。オフロスキーと同じくらい読んでないから帰れ。しかしドンヨクちゃんを放置して大丈夫なんですか？廊下にさえ行かなければいいだけだろ JK。 主力がいる収容室の廊下に出てきたんで、多分タイミング的に収容室出た瞬間に死にます。頼む、耐えろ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 。撮影のしすぎで霊夢壊れちゃった。この動画の構成がめちゃくちゃなのもこれのせいです。責任転換やめてください。そしてこの日は何しようとしてるんですか？この日は新たに害悪植物が2名来たので、そのデータ取りをしてますね。またデータ取りかよ。アルミウネに対する撮影が限界突破してるんですが。植物の扱いがデデデだよレベル。こいつの鎮圧がクソめんどいことは知ってるんで、出てきた瞬間リスキルします。でもこいつって収容室の廊下以外にも出てくるんじゃなかったっけ？戦力集中させて鎮圧した方が気持ちいいだろ。アルミウネ大好きな暴食炎さんが見たら泣き出すでしょこれ。そろそろ脱走しそうですね。これはひどい。ランクを職員9人にフルボッコにさせられるのなんかくさ。アルリウネだけにってか。あれから結構作業してかなりデータも集まりました。特に何も触れられないお城のアルリウネさんかわいそす。ていうかジュエ君の観測は進めてるんですか？さすがに無理があるでしょ。ということで2本目の録画に参りましょう。ちなみに投稿が遅れた原因はこれのせいです。確かこの録画では火の鳥を鎮圧して武器もらおうとしてたんだっけ。なんで記憶曖昧なのに動画にしてるんだよ。ということで火の鳥を脱走させました。まあ火の鳥程度の敵は余裕で倒せるでしょう。私の計算では私たちの勝率は 98% です。この勝負もろたで駆動。クラブの宝石箱になってるが大丈夫なのか。まあでもこれだけランクを職員がいてシールドも張ってるのでさすがに大丈夫でしょう。それがクラブじゃないことを祈るよ。今間違えて処刑弾撃とうとしてましたよね。早速雲行きが怪しいじゃねえか。
はいはい、うざいですね。火の鳥の鎮圧でここまでがやれるのもすごいですよ。それじゃあ2本目に参りましょう。あまり育ってない職員もいるが大丈夫か。こんなサビチキに負けるほど彼らは弱くありません。元グリーンベレーの俺に勝ってるもんか。このくだりなんかやるつもりだよ。そろそろ霊夢さんの産地がなくなりそうなんで、この辺で終わろうと思います。こいつは確か話回収業者だったな。今更ですが、話回収業者って何ですか。切ったね。一体どうやったらそうなるんだ。何何、汚いとか言ってた割にはそのまま触るんですね。ウプが遅れた理由だって。そういえばなんでこんな日間が空いたんですかね。カビ生えたパン食ったら体調壊したんで、いや、すむ。いや、みんなお疲れさん。緑色のパンがあると思って食べたらまさかのカビ生えてたんだよ。それで2週間くらい何もできなくてマジで困ってたんだよ。どうしたお前ら、なんか様子がおかしいようだが。いや、ちょっと待ってくださいよ。話せばわかりますから。